い、こちらかゆいもんどです。リアル誤真実をぶちかます。はい、ということで今日も SSR セルディフェンスの時間がやってまいりました。こちら SSR セルディフェンス代表かゆいもんどです。全推進流空手道県政会館館長でもあります。武道と誤真双方の観点から見ることができます。ぜひともよろしくお願いいたします。お願いします。はい、そしてですね、今総合誤真インストラクター講座オンラインっていうのがあります。こちらですね、私かわいいもんどは誤真武術講習の講師を担当しております。催涙スプレー、スタンガン、特殊警棒、フラッシュライト、こういったものですね、使用方法、そして管理方法等をですね教えております。そして武術的身体双方も交えた素晴らしい講習となっております。ぜひともですね、皆様ね、上演してください。お願いします。お願いします。そしてその他ですね、護身術のダウンロード商品があります。ストアーズさんの方から出ておりますが、ぜひともペイパルでの寄付という形を取っていただきたいと思います。ペイパルですね、こちらとなります。ゲイちゃん指導アットマーク gmail.com ですね。概要欄にも書いてありますが、お願いします。わからない方、ね、SSR セルディフェンスアットマーク gmail.com 推進アンダーバー ryu アットマーク yahoo.co.jp こちらまでメールをください。お願いします。はい、あとはですね、スペシャル T シャツ、そして、オンラインの講習1時間2時間のチケットもございます。これもですね、ストアさんを見ていただくと詳細出ておりますよ。あとはですね、オーダーメイドの商品ですね、こちらもありますので、ぜひともご利用くださいませ。はい、ということで、今日のトピックなんですが、はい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 ね、ライブ配信でもね、乱入してきましたよね。まあ乱入っつうんかなね、来ましたね。スネオさんですかね。あ、間違えた。キリオさんでしたね。スネオさんじゃなかった。キリオさんだった。ね、キリオさんがね、ちょっとライブ配信の方に乱入してきましたね。でですね、なんか私の家に物を置きに行ったとか、うんぬん。ね、ポストしてきました。うんぬんのことを、まあ言ってましたよね。まあだから、本部かな？本部に行ってなんかポストしてきましたとか、ね。俺今日今やってないんですか？みたいな。あ、いないんですか？みたいな。オーストラリアだっつうな。オーストラリアだっつうな。ホームページとか、あれに載しとかないと、みたいな。なんかそんな話とかしてましたけど、後ほど言ってたのは、全く違うこと言ってんですよね。いや、オーストラリアに行ってたこと知ってますよ、とか、ね。なんか写真で見て、うんぬんとか、なんかわけのわからないこと言ってたんで、ちょっとですね、まあ、今回は、キリオさんの出した動画、まあ一つありますけども、こちらの方をですね、ちょっと指摘したいと思います。そして、まあ、そもそもですよ。まあ、コメント欄でもありましたけど、キリオさんがね、私の家に行きました、みたいな、まあ、外から見たのか、本人の写真を見たのか、なんだかちょっとはぐらかしてるけど、まあ、そこに行ったっつうことなんかな。ね。それで、なんかゴミ屋敷って言ってたんですよ。ゴミ屋敷って、私の家、ゴミ屋敷ですかみたいな。うん。まあ、ちょっと見ていただいたらわかりますけど、画像ね。はい。ゴミ屋敷ですよね、みたいな。そんなことを書いてあったから、ちょっとこれはいかんなということもありました。はい。ちょっとあまりにもひどいなと。はい。ゴミ屋敷って言ってみたりだとか、まあ勝手に来て本をポストに入れていくとか、なんかそういうことをやってるので、ちょっと常識がない人やなと思って。ね。で、まあこれはいいんですけど、とりあえずですね、まあそこのところはまたいろいろあれですけどね。今回は、護身術っていうこともやっぱりありますからね、私の動画っていうのは。チャンネルっていうのは。なので、キリオさんが出した動画の中から、これはちょっと護身的なことのね、話をしたいと思います。これは護身術になると思うんで。はい。でですね、ヒロシさんって呼ばれる方の、まあ、バイク屋さんなのかな？中古バイク屋さん？うん。そこのところに凸してるっていう、まあ、動画がありますよ。凸してる動画があって、まあ、それについて話したいと思います。で、動画もですね、私ちょっと一通り見ました。うん。で、ですね、そこで、一つ一つちょっとね、解説をしたいと思います。はい、まあ、根本的な概要というか、もうまとめ的なのをちょっと初めに言います。いいですか？わかりやすいのでね、あんまりだらだら話しても何言ってんだろうってなっちゃうんで。まずですね、ここで、ヒロシさんという方の家に、まあ、キリオさんがいわゆる凸をするという、まあ、動画ですね。で、まあ、これこうじゃないですかって言って、認めなさいよ、みたいな感じで、まあ、行くんですよ。うん。で、まあ家に行くけど、初めは不在だと。そしたら黒猫大和さんだったかな、配達員の方が来られて、まあ置いてったから、あれ、置き配ですかみたいな話で、いや、置き配じゃないですよ、人いましたよ、みたいな感じで、じゃあいるじゃん、っていうことで、まあ行って。で、ヒロシさんを、まあ、ヒロシさんじゃないんかな、その人を呼び出して、ね、担当者の方っていうのは、あれは。呼び出して、まあ外に出てきたところを、まあ話をするっていうやつですよ。うん。なので、あそこっていうのは、
まあ見たらわかるけど、まあどう見てもあれはあの人の土地やと思うんですよ、あの辺が。そうすると、ね、まあそうだった場合ですけど、まあそうじゃないかな。うん。帰ってくれよ、出てってくれよって途中で言ってるから、そうするとあの人の土地やと思うんですね。そういう意味で出てってくれって言ってると思うんですよ。うん。警察呼ぶぞ、みたいな話で。うん。なので、この場合は帰ってくれよって、まあおっしゃられてるわけですよね。で、その状態でずっと居とどまる場合っていうのは、これ、不退去罪って言います。不退去罪。はい。不退去罪っていうのが当てはまりますね。うん。まあ、ここのところで、どのラインでどうなのかってあるんですけど、まあ、基本は、そこの専用敷地内ですね。家の中とかじゃなくて、専用敷地、まあ、家の中とかもあれなんだけど、専用敷地内なんで、まあ、その全般的なところですよね。から出ないっていう行為は、不退去罪に当たります。いいですか。なので、警察の方に、連絡をして、出てってくれません。っていうことを、胸を告げて、まあ、不退去罪って頭の中にあればいいですよ。ね。わざわざ不退去罪ですよねっていう、まあ、言い目して、わかんなかったら指摘してもいいけど、警察に。だけど、警察の方はわかってると思うから、出ててくれないですね。っていうことを、胸を告げればいいです。はい。なので、不退去罪が当てはまるかなと。うん。で、ご本人は、キレオさんは不法侵入にならないですよね、これって言ってたんですけど、要は相手の占有敷地内、庭だとか土地を含めに入っている場合、退去しなければ不退去罪に当たります。いいですか。なので、こういう、まあ、誤信的に言うと法的対処って言うんですけど、SSR 誤信つなら法的対処の部分があるんで、まあ、法的対処ですね。うん。なので、退去しなければ不退去罪に当たります。はい。でですね、あとは、私ちょっと一つ気になったのが、身元ちょっと教えてっつって、気に入らないから訴えるって言って、この方がおっしゃられてるんですよ。ね。そしたら、なんかバイクの写真かなんかを撮ろうとした時に、パッとなんか、剥がしたか、なんかをしたんですよね。なんかナンバー隠した？剥がした？なんかでも言ってるのは、これは、なんかマジックテープでうんぬんとか言ってるから、これ剥がす、これっていいの？みたいな感じで、その方からキレオさんが言われてるんですよ。これっていいの？こんなことやってって言ってるから、私はここのことに関してあまりわかんないです。うん。バイクがうんぬんの話とか、車体のうんぬんの話はわからないんですけど、これっていうのは法的には大丈夫なんでしょうか？ナンバーの部分ですね。ナンバーを、なんだろう、何かをつけてたの？うん。で、その方、あの方が指摘してたのは、これっていいんですかって、これ、こういうことしていいんですかみたいなこと言ってたから、それに関しては法的なものって当てはまらないんでしょうか。いわゆる車体についてのところですね。今、ナンバーの話をしてたんですけどね。うん。そこのところはちょっと気になったかなっていうことと、まあ、これについては私はわからないです。だから確定とかじゃないですけど、どうなんかなってことですよ。はい。で、です。あとは、まあ、一番最後のとこですかね。ポイントは。うん。この方に、まあ、一応、ヒロシさんって言っておきます。わかりやすいんで。ヒロシさんって言っておきますね、一応ね。わかんない。このヒロシさんにですね、まあ、こう、バッとこう、言ってるじゃないですか。で、距離を取ってる分にはいいんですよ。距離を取ってる分にはいいんですよ。うん。だけど、最後の方で、バーッと迫っていきましたよね。ずーっと、バーッと行ったじゃないですか。ね。で、基本は、まあ、例えば、歩いてる人に対して、ずっとこう、つきまとうような行為だと、つきまとい行為っていうのが、まあ、ありますよね。つきまとうっていう、人につきまとっていくっていうのは、要は相手に接触しなくともずっとついてったりするっていう、まあ、つきまとい行為っていうのがありますね。で、あとは、なんていうのかな、最後のとこですよね。おい、降りろって、おい、降りろって言ってるじゃないですか。まあ、言い方をすると恫喝ですよね。見た感じ。相手が怖がってしまうような感じ。相手をルフさせるっていうか、そういうような行為として、相手に対して恫喝するっていうのは、これはまた問題なんですよ。これは、うん、これは状況によっては脅迫ですね。うん、で、このつきまといだとか、その他諸々に関してくると迷惑条例ね、まあこれは都道府県によって違うんですけど、迷惑条例もしくはまあこれは多分繰り返しにならないといけないと思うんですけど、ストーカー規制法違反、これはまあ多分何回もっていう、多分回数を重ねないと、基本は一回とかではどうなんかなと思うんですけど、ストーカー規制法とかですかね。ストーカー規制法違反。うん。だから迷惑条例とか、脅迫とか、相手に対して恫喝している行為とかは当てはまってくるかもしれないですよね。うん。だからここのとこですよね。結局何かっていうと、相手に対してなんかそういうこと言うこともできないし、特に面と向かったあの状態で、ね。で、その何相手のところに押しかけて、突をしてね。その土地から出なくてずっと話をしてるってこともできないんですよ。うん、その人が OK って言ったらいいんですけど、その、所有している方がいいですよ、大丈夫ですよ、話してもっていう感じなら問題ないですけど、相手が出てってくれとか、ちょっと出てってとか、そういうことを言ってるのにもかかわらず出てかない行為っていうのはダメなんです、これは。
はい。なのでそういったことでちょっと法的に問題があるんじゃないかなって言って私は思いましたね。うん、まああとはそうですね、バーッとこう相手がガーッと近寄ってくじゃないですかね。逃げてるにもかかわらず、まあ、逃げてるの追っかけてるのもアウトなんやけどね、法的に。うん、ガーッて来るじゃないですか、うわーみたいな感じで。そうすると、まあ、体当たりみたいに見えたりだとか、状況によっては有形力の行使に見えた場合っていうのは暴行罪だったりますね、これ。うん。なので、暴行になる場合もあるんです。要は、殴って当たりました、当たらない、当たりませんの状況とかじゃなくて、体をガーッとこう、わかりますかね、ラグビーじゃないけど、ぐわーっていう感じで来る行為とかも体全体で、要は拳とか足とかを使わなくてもいいんですよ、頭突きとかも。うん、体全体で行為とかっていうのも暴行に当たると思います。はい。有形力の行使ですね。まあ、状態ではどこまで人に、その広瀬さんに近づいたのかっていうのはもう見れなかったから、途中で切れちゃったからわからないですけど、まあ、とにかくわーっと迫ってたから、こういうのも出てくると思いますよ、いろいろあると。はい。なので、そうすると、不退去罪ですね。それから、これは付きまといの行為ですかね。付きまとい行為。まあ、だから迷惑条例だとか、まあ、状況によってはストーカー規制法違反。はい。ですかね。うん、あとは暴行罪ですかね。はあ、あとは、なんだろう。ナンバーの部分かな。ナンバーの部分で、うんぬんとかっていう話があったから、これは私はわからないけど、車体に関することかなっていう。いろいろあるんかなと私は思いましたけどね。はい。なので、そういったことを考えても、まあ私が、これはもう、まあ、キリオさんだけじゃないんですけど、突をする人って結構 YouTube とかっているじゃないですか。アクセス上がるからね、グッて。うん。だけど私はこれは注意を促したいんですけど、突をしない方がいいと思います。うん。突だとかっていうのは、絶対良くないと思います。いろんな法的に関わってくるので、中にはね、なんだろう、家の中まで入ってて花火を鳴らしたとかあったじゃないですか。花火鳴らしたとか、脱糞をしたとかね。なんかわけのわからないのもありますけど、要はね、アクセス側に上がっちゃうんですよね。うん。わかんない人とかって見ちゃうんですよ。刺激を求めてる人が見ちゃったりするんですよね。ダメなやつでも。うん。なので、これは皆さんね、本当にこれからチャンネル開設する方だとか、まあ皆さんいらっしゃると思うんですけど、やめていただきたいと思います。はい。よくないよね。あとはね、最悪ね、チャンネルがバンになっちゃうこともありますよね。当然。うん。まあ削除対象にはなってんのかな？削除にはなってんのかな？うん。最後の、あそこのとこかな？動画のとこはね。だけどな、ニコニコ動画にとかにも上がってるから、上げてるから、あの人が。YouTube だけじゃなくて、ニコニコとかにも上がってるから、証拠とか出ちゃってますよね。うん。はあ、まあそういうことでございます。まあ動画っていうのはねありますからね、誰でもだって録画とか今できちゃうでしょ、普通にダウンロードとかできちゃいますからね、はあ、まあね気をつけた方がいいかなと思いますね。はい、ということでございます。今回ですねこれで終了いたしました。はい、それではですねまたね SSR セルテベース見ていただきたいと思います。皆様ご視聴ありがとうございました。それではですねまた次回お会いしましょう。リアルご真実をぶちかます。Thank you.